ありがとうございました。有限会社六葉演歌スターマインです。八代の夜空を舞台に火の国熊本の人々の情熱と壮大な自然を表現いたしました。あなたの大切な人と手を取り、大自然を冒険するイメージでご覧ください。プロポーズをご予定の皆様、チャンスですよ。火の国熊本八代をめぐる恋と冒険。ありがとうございました。歓声が上がりました。有限会社六葉演歌スターマイン火の国熊本八代をめぐる恋と冒険ご覧いただきました。本日カップルでお越しのお客様でただいまプロポーズが成立した方いらっしゃいませんか？さあこの明かりを見ると何組ものプロポーズが成立したようです。おめでとうございます。